ちゃんが泣き止むワンワンの壁飾りを作ります。赤ちゃんがいつも見ている天井に飾ってあげると泣き止んでご機嫌になります。必要なもの、ワンワンを印刷します。カラーでなくても大丈夫です。木工用ボンド、ピンセット、カッター、マジックペン、マスキングテープ、この他にシャープペン、両面テープです。セリアのカラーペーパー、印刷したワンワンの顔のカッターで切り取ります。白のカラーペーパーの上に乗せて輪郭を鉛筆でなぞります。カッターで切り抜きます。顔のパーツを切り抜いていきます。耳を切り抜きます。ワンワンの顔を白のカラーペーパーにのせて、目の輪郭を鉛筆でなぞり、切り抜きます。瞳のキラキラと瞳を切り抜きます。瞳を白のカラーペーパーにのせて、瞳のキラキラを鉛筆でなぞり、切り抜きます。ワンワンの顔を黒のカラーペーパーにのせて、鼻、口、おでこの輪郭を鉛筆でなぞります。目の瞳もなぞり、切り抜きます。口を切り抜きます。口をピンクのカラーペーパーにのせて、輪郭を鉛筆でなぞり、切り抜きます。耳を緑のカラーペーパーにのせて、輪郭を鉛筆でなぞり、切り抜きます。の縁をマジックペンで塗ります。パーツをつける位置をシャープペンの先で跡をつけます。ボンドでパーツを貼り付けていきます。
に貼り付けるために裏に両面テープとマスキングテープを貼ります。両面テープの上にマスキングテープを貼り付けると壁が傷まないです。